どうも、ヌネです。無双オロチ3、続きを遊びたいと思います。今回2章の決戦、第6天魔王。反乱軍を率いる劉備は、ついに迷いを捨て、決心した。織田信長に真意を語らせるため、覚悟と力を示すことを。織田信長は、本拠の守りを固め、反乱軍を待ち構えていた。人間同士の悲しき戦いに終止符を打てるか。織田軍との最終決戦の幕が今上がる。かつて信長に言われたことがある。これしきの力では自分に逆らうことも世を変えることもできぬ。そして彼の奥方や孫権殿は信長には覚悟があると言っていた。信念を貫き孤独な戦いを選んだのだと。私は正直迷っていた。皆で協力し合って共に危機を乗り越えたい。だがそのために信長と戦うのは正しいのか。私が立ち上がったことで家族やかつての仲間同士が対することもあった。私は余計な争いを生んでいるだけかもしれない。しかしやはり結論は同じだ。信長の目指すものが見えぬ限りあのやり方に従うことはできぬ。真意を話すに値するか試したいというなら私も覚悟を決めて戦おう。そして信長に力を示そう。劉備殿、その決意この雪村もお支えします。私たちの腕輪が信長様に対抗する鍵ですもんね。恥ずかしいですが頑張ります。うん、二人とも頼みにしているぞ。さあ、いよいよ信長戦ですね。行きましょう。信長に全てを語ってもらいたい。そのためならこの勝負受けて立つ。クールか竜、ここは地獄。信長はあちらにいるようだ。だが中央を進めば北の敵勢に脇腹を突かれかねない。まずは北の城を落とし、その後信長のもとへ向かうとし。こたびの戦いは力を振るう覚悟を信長に示すためのもの。この竜玄徳共に戦うぞ。僕の相手ができる強い人はいるのかな。また出てきた。総大将はあんまり強そうには見えないけど。ねえ、僕と遊んでよ。少しは持ってくれるといいな。私は力を振るい戦い抜くと決めたのだ。ここでひるむわけにはいかぬ。劉備殿が危ない。お助けせねば。ここを通すわけにはいかない。軍事件参る。ならば真田の槍で貫くまで。いざ。ねえ、勝負してかない。本当の力僕に見せてよ。案外やるけどまだ足りないかな。この程度じゃ僕は壊せないよ。行くぜ。かかったな。諸葛一族の名にかけて討滅してくれる。福兵とは。だがこの程度で私の覚悟はくじける。見事なご活躍です。させてもらうぜ。退場
腕輪の力を引き出せるのは雪村殿、直虎殿、信長も取り合ってはくれまい。二人とも慎重に進むのだ。痛んで無茶をせぬようになる。ちゃんと強いって素敵ですね。そうじゃない人も多いですから。腕輪の力は強力ですが、オリジンどこ行った？何の鍛錬もなしに急に力がみなぎるのですから。私もただでさえ自分の体を持て余し気味なのに、それに魔法もまだ慣れなくて。お見事な戦ぶりの力、先日まみえた趙雲という強者のようだ。うちの年あの趙雲殿に似ているだと。それは光栄の至り。腕の差がありすぎで感動しちゃいました。いろいろ任せちゃってすみません。この城は我らが包囲した。敗北を認めて武器を収めてくれぬか。戦わずに負けを認めるなどできぬ相談。体は痩せても根性まで痩せ細ってはいない。門の先にはどんな敵が。幽霊よし。思えば顔色の悪い敵なのじゃ。幽霊扱いかい。各白星と申す力を合わせましょう。手加減は無用だ。 OK、 手加減無用ね。そう、打ち取った。知らせるわけには。背後を狙わぬようこの城は押さえておかねば。銀兵にここの守りを任せて。信彦殿、銀兵を頼む。お任せを。銀兵殿と共にここは死守いたします。だがこの先にはそなたの父をもおられよう。親子で戦うことはない。そなたはここに残るんだ。ゴム、そちは優しいのじゃない。さあ残るもので信長のもとへ参ろう。いかに苛烈に出迎えられようと絶対に引ける。さっきより盛り上がってきたみたいだね。また出てきた。僕も混ぜてよ。大事な戦いの邪魔はさせん。しかしこの者どこから現れたんだ。いいね。だけどあともう少しかな。また湧くな多分これ。道は開かれた。みんな私に続け。ちゃんと強いって素敵ですね。そうじゃない人も多いですから。大殿に会いたくは鬼柴田を超えていけ。力を合わせましょう。どうですか。増えさせていただきます。敵将打ち取ったり。鬼柴田が背を向けようとは。信長様よ、あなた方を止めるよう仰せつかっております。はい。感動しちゃいました。いろいろ任せちゃってすみません。この奥に信長が。心してかかりましょう。雪村こそ日の本一、いや天下無双の強者だ。信長様のもとへは行かせません。ラン、参ります。
私を満足させられたら、どうしてあげてもいいの？あら、お久しぶりね。地獄に踏み入る覚悟はできたのかしら。私には元の世界でやるべきことが、この世界で戦い抜き、なすべきをなさねば。そのためにこの私を手にかける。その目、気に入ったわ。さあ、いざ勝利。あれ、あ、いません。信長様が消えた。あれ、いないの？それはどういうことだ。罠か。はかられたか。まず劉備らを囲み焼き尽くせ。みんな、どうしてはならぬ。我らは試されているのだ。何か手立てがあるはず。いや、いよいよ面白くなってきたね。まだやっぱり出てきた。今の必死な君たちなら楽しめそうだ。こんなところで余計な敵と戦わねばならんと。余計はひどいな。ボスと遊べばいいことがあるかもしれないのに。本当に？信長の居場所から火の手が打つだろ。雪村たちは必ずやこの危機を脱して戻るはず。我らは劉備殿や雪村たちの退路を確保する。城に迫る敵を切り崩すぞ。はい、劉備殿。しかし HP 減るの早いな。面白かった。俺にいいことを教えてあげるよ。あそこに信長が作った隠し通路がある。ほう。じゃあね。何？ここを抜ければ外へ出られるぞ。やるの、褒めて取らすのじゃ。おお、私の危機を察して来てくれたか。世話をかけるな。これも悪い意味罠なんじゃねえか。行くぜ。頼りにさせてもらうぜ。頼りにさせてもらうぜ。よくそご無事だ。そなたたちの助けがなくば危うかった。よくやってくれたな。はい。未だ音を上げぬその意気込みはよし。されど、ここは鬼柴田が通さぬ。担当しちゃいました。いろいろ任せちゃってすみません。雪村、無事だったか。お前なら切り抜けられると信じていたぞ。私も兄上の援護があると信じ突破しました。ここからは共に進みましょう。打ち取ったり。どっ、俺の負けだ。さて仕事だ。すさまじい気迫。ですが、信長様はランナお守りします。見事なご活躍です。ねえ、あの人に会いたいんでしょ。だって私に地獄を見せてちょうだい。修羅を抜き、ここまで来た。その覚悟、信長に見せよ。ご覧あれ。信長、神の力。承知した。統治よ。皆、私に力を貸してほしい。全軍、信長のもとへ。あれ？信長逃げてるし。力を借りたこの姿ならを対等に渡り合い。もののふの意地、ここに示さん。
私たち真剣なんです。分かってください。で、あんのやるの。全力を褒めて取らすのじゃ。教えてください、あなたの目的は一体。信長には我らの道を開くため戦ってもらっていた。まあ悪役を気取るにしてもちとやりすぎだと思うがな。あのお二人は。我らは戦界の住人。かつてお前たちと共にオロチと戦ったものだ。オロチ、破壊の意志と圧倒的な力を持つ魔王。かつてオロチは時空を歪めお前たちの世界を融合した。己を終わらせる者を求めて戦界の者が見守る中、お前たちは力を合わせオロチを滅ぼした。その後現れた妖獣、そして絶対の破壊神をも倒し、皆元の世界へ戻ったのだ。ここで起きたことは全て忘れて。だが世界は再び融合した。オリュンポスの神ゼウスの手によって。ゼウスが作ったあの腕輪には二つの力が込められている。一つはオロチの力。これにより失われたかつての絆が徐々に結ばれ、オロチが作り出した世界が再現されていく。だが魔王がいない状態で無理につながれたこの世界はあまりにも不安定だ。我らのように強い力を持つ存在が強引に介入すればたちまち壊れてしまう。そこでもう一つ、神や仙人の力を徐々に浸透させることでより強い存在を受け入れられるようにしているのだ。お前たちや信長が腕輪を使って戦ったことで世界の融合、そして強い力を持つ者の介入が徐々に可能になった。だから私も今ここにいるのだ。戦界でもなぜか一つ力のこもっていない腕輪を発見してな。調べたところ先ほどのようなことが分かったのだ。そこで私たちはイザナギの力を込め、この世界に偶然最初に招かれたナタに腕輪を託した。たまたま近くにいた信長と戦ったら腕輪が反応したからびっくりしたよ。イザナギってああいう苛烈な人が好きなんだね。あの力ってよっぽどの時じゃないと発動しないからさ、信長には本気でみんなと戦ってって頼んだんだ。なるほど、だからわざと悪役を。それもあります。しかし大いなる敵との戦いに覚悟なき者は不要。だから確かめたの。この人に抗うだけの信念があるか、もしくは共に戦うだけの力があるかを。あなた方の覚悟は信長様も認めるところ。以後は共に戦わせてくださいませ。数々の無礼許してもらいたい。我らはこの世界に来て妖魔に襲われていたところを信長殿に救われたのだ。思い出しただけで咳込むほど恐ろしい体験でした。恩を返すためこちらについていたが、信長殿があなた方を認めたのなら私たちにも否いはない。どうかよろしく頼む。
ところで、腕輪はなぜ戦界に持ち込まれたのだ？何か心当たりは？それが分かれば苦労はない。先ほどの情報も我らが懸命に調べたのだからな。オロチの大釜も知らない間に盗まれてたしね。ま、気づいたら戻ってきてたけど。そうか、一体誰が。地獄の開幕。戦なき地平見るために。地獄が好きなの。ラン、修羅に入ります。西畑が魂を見せん。諸葛公休、一族の誇りを胸に。各剥製、死ぬ気で参ろう。燃え上がれ闘志よ。分事件、いざ参る。分かった。すぐに型をつけてやろう。この人も入るんだ。僕が最強だって分からせてあげるよ。僕の力見せてあげるよ。この人さっきいなかったのに。え？いや、これも愛ゆえですね。あ、これはまあ売る。はい。貴様の才と器は我が父の片腕にふさわしい。人の王として我らと共に世を支配せよ。とつ国の天を滑る存在、新たなる世界、そして人の王。荒唐無稽な話だな。証として力を授けよう。貴様ならば使いこなせるだろうからな。魔王オロチ、私たちはかつてこの世界で戦っていたのですね。時折妙な記憶がよぎるのはそういうわけだったのだな。この世界が徐々につながっているように、記憶も少しずつ蘇っているのだろう。いずれ全て思い出すやもしれぬ。神殿の城が攻められてるみたいで、敵にはアテナって神様と、もう一人神様がいるとか。もう一人、もしやアレスまでもが降臨したのか。アレス、ゼウスの息子だったか。神が二人となると厳しい戦いになりそうだな。それと総妃殿と秀吉という方もいるそうです。秀吉様が。なぜ人をもてあそぼうとする神などに。そんなのここで考えてても仕方ないよ。僕さっさと戦いたくてたまらないんだ。ねえ、早く行こう。うん、確かに急いだ方がよかろう。剣心殿が心配だ。みんな救援に向かってくれ。はい、というわけで今回はここまでにします。ご視聴ありがとうございました。